号、現在状況が悪化しており、このパンデミックはかつてないほど急速に広がっています。暴徒たちが街中を歩き回り放火して、当局は今夜再び暴動の対策を。建物は燃え、人々は暴徒化し、犠牲は皆さん、それ顔には銃なのでしょう。都市全体に緊急事態が宣言する。CDC はすでに国の中西部地域を隔離し、献身、誠実、品位、これこそがまさにアンブレラ社の基礎をなす根本的な価値観なのです。そしてこの基礎こそが我々人類にとってより明るい未来を作っていくのです。さあ始まりましたね。はい、どうも皆さんこんばんは、ゆきあみです。今日はバイオハザード RE3 発売おめでとうございますということでやっていきましょう。さあスタートした感じかな。まだ操作は効かないね。体験版は先日ね、実況で単発で出したんですけど、今回は製品版ということで、あ、こっから動くね。ドキドキですわ。難易度の方はすいません、ちょっと一番簡単なやつにしてあります。理由はちょっと心臓がねあんまりよろしくないので、私心臓あんまり良くないくせになんでホラーゲームやるんだよってのあるんですけど、まあ怖いもの見たさというかそんな感じでございます。あー不気味、とっても不気味。怖え、もうすでに怖え。このドア開けたくないもん、もうすでに。水出しっぱなしだ。不自然なぐらい銃が横に置いてある。なんだ、血、鼻血が出てる。わー、顔なんか大変なことになってるよ。え、これ体験版のあの主人公だったあのジルじゃないの。へえ、あー立ってられなくなってきた。うわー、なんかどんどん見る見るうちに感染が。あー銃を、あ、まさか撃っちゃう感じ。おお、撃ちましたね。あ、夢ね、そりゃそうだな。あー、もううんざりね。さあ始まった感じかな、こっからが。毎晩ひどくなっている。あと3日でこの町ともさよならできる。仕事でここいるってことなのかな。あと3日でどっかへ他行く予定だったのに、どえらい目に遭うってことかな。電話みたいなのがあって、パトカーのなんか模型みたいなのがあるな。薬飲みすぎた。いや飲みすぎでしょこの量。どうなってんだその量は。お、なんかあるぞ、ジルのレポート。アンブレラ社の引き起こしたあの事件から2ヶ月が過ぎた。謹慎処分を受け捜査は思うように進まない。これまでに分かっている情報を書き残し、事件の真相を暴く、足がかりとすることがスターズとしての最後の仕事になるだろう。T ウイルスについて、感染者をゾンビ化させるウイルスの感染経路は多岐にわたる。感染者に噛まれたことによる血液感染、死肉を食べるカラスを媒介にした接触感染、感染力の強さから飛沫感染も十分に考えられる。
ただあの事件から生還した者たちは自身を含め未だ発症には至っていない。これがウイルスの潜伏期間であるためなのか、我々が偶然にも抗体を持っていたためなのかは不明。今後も調査ないし経過観察が必要と思われる。自身は体温脈拍ともに異常なし、しかし楽観視するべきではない。現在がウイルスの潜伏期間である可能性を考慮し、最悪の事態に備える必要がある。あ、だからジルの方はちょっともしかしたらゾンビ化してしまうんじゃないかということで、まあ薬飲んだりしてるってことか。まあ、精神的にも参りそうですよね。でアンブレラ社のなんか説明書きみたいなのがあるね。捜査資料みたいなもんかな。これは監視役の連中が向かいの窓から私を見張ってる。雇い主がアイアンズなのかアンブレラなのかわからないけど、どちらでも大差はない。奴らの狙いは私の気力を削ぎ犯行の手段を奪うこと。目論見は大走行ね。ここ数日食事も睡眠もまともに取れていない。頭の中がぐちゃぐちゃで生ける屍にでもなった気分。でも負けはしない。私は最後の瞬間までジル・バレンタインとして生きることを望む。だからこの町を出て連中の罪を白日のもとにさらそうと決めた。奴らは間違いなく口封じにかかるだろう。もしも私に異変があったとしたら、あったと耳にしたら、この件を引き継いでほしい。同封する捜査資料が糸口になるはず。無事にあなたの手元に渡ればの話だけど。ほーん。で、他のなんかアイテムとかは？あ、ピザに、なんか横にあるな、紙が。メッセージだ。我らがエース、ジル・バレンタインへ。相棒、元気にやってるか？アイアンズの野郎が君に停職処分を課し、自宅謹慎させたこと、未だに信じられない。7月に起きたあの地獄から生還した君には、勲章が贈られたっておかしくない。抗議するのも当然だ。君をかばえなかった俺には頭に来ているかもしれない。本当に悪かったと思ってる。何もかもあっという間に決まっていったんだ。死刑の花形だったスターズが解散させられて、俺は職を失うのが怖かった。ラクーンシティを出ようとしていると聞いた。君が定職を受け入れておとなしく引き下がる玉じゃないのは分かっていたよ。だがアンブレラを追い詰めようとする君を奴らが黙って見過ごすはずがない。どうか身辺には気をつけてくれ。ブラッドって人ね。検閲を避けるためにピザ屋の配達員にメッセージを託す。特大ミートピザは同僚一同からの差し入れだ。しっかり食えよ。半分ぐらいしか食ってないわ。まあまあまあ、アンブレラ敵に回したらひどい、逆にひどい目に回ってるってわけね。さあ大丈夫かな。水はさっきと同じように出てるね。銃は置いてない。大丈夫だね。よかった。そりゃそうか。9月28日20時7分。お、電話だ。誰だ？どちら様？こんな夜に。もしもーし。はい。ジル、大丈夫か？ブラッド、どうしたの？今すぐそこから逃げろ。あ、さっきのなんかピザ送ってくれた人かな。説明する暇はない。そこから逃げろ。今すぐ。わかった。荷物を。何が起きたかわからなかった一瞬俺。何なんでこんなやつがいきなり。体験版で出てきたあのでかいやつだよね多分。聞くの？聞かない。全然顔面打たれても平気だ。やばいやばいってやばいって、やばいか。パンチしたら壁貫通してたぞ今。うわお。ちょっと、本当一体何なの？なんであんなのにいきなり襲われんの？うわ、あっぷな。わわわ、やばいやばいやばい、あんなのに襲われたら死ぬって。やべえ、始まってしまった感じがあるぞ。ちょっと、武器は？武器。もっとすごい強そうな武器は？一
ロケランとかっていいよ、ロケラン。嘘でしょ。あららら、落ちそうになってるよ。あれ、こっちダメ。こっちか。どうすりゃいいんだ、あの人助けに行った方がいいのかな。はーい、びっくりした。ってかこいつなんで狙ってくんの、こんなにしつこく。やばいやばい、あーやばい、変なの出そうとしてる腕から。体験版の時見たよ、なんか寄生させようとするやつだろあれ。やめろやめろ、とんでもねえ野郎だ。ちょっと勘弁してくれ、早く行かなきゃ、早く逃げなきゃ、大変大変、早く。うっさ、危ねえ、びっくりした、爆発しただけか。やばい、なんかだんだんダメージが大きくなってってるような。もう大丈夫、全然大丈夫な気。うわー、うっそだろ、やばい、こんなとこに戻された。誰か助けて。おー、まずすぎる、これやばいやばいやばい。何する気。ちょっとそんなもん、いや嘘だろ、おい、なんちゅうバカ力なんだよ、そんなもんで殴られたら皮肉されちまう。やべえ、お、助かった、いいぞ。さすがにあれは破ってこれねえみたいだな。いや、なんでこんなひどい目に。ちょっと部屋でピザ食べて薬飲んで寝てただけなのに、なんでこんなひどい目に遭うの。こっちだ、ブラッド。ああ、ピザくれた人で、さっき電話くれた人かな。あいつ何なの。さっぱりわからん、ただスターズの生き残り2人を消しにかかってるのは確かだ、君と俺をな。お前も襲われたのか。街を見てみろ、ここにいたらもっとヤバい目に遭うぞ。もうひどい目にあったよ今。命3つぐらいあっても2つは今ので失ったぞ。それもわからん、だが悪いことってのは重なるもんだからな。早く逃げよう。と同じありさまだ。あ、なんか街が大変なことになってる。あっ、ヘリだ。待ってくれ。俺走れない。あ、走れる。なんかアイテムないかな。これ現実なの、こんなに大勢感染するなんて。大変なことになってる前。ブラッド、気をつけて。ああ、じゃあやばいやばい。こっちだ。だ、なんでこのバイオ3のゾンビってこの積極的なんですかね。あんなの普通登らないでしょゾンビ。うう言いながら押すだけじゃないの。あ、ちょっと勘弁勘弁。ここかな。よし。早く。右にドアがある。行け。あー、大変なことになってる。まずいってまずいって。落ち着いて。これ噛まれてしまってるよ。逃げるのよ。いや、どうなるか分かってんだろ。いいえ、分からない。仲間だよな。もちろんよ。それじゃ頼む、俺みたいにしくじるな。行け。なんてこった。生き残り2人しかいないんじゃないの。もう1人になってしまった。絶対ブラッドあれやられただろう。助かったとしてもゾンビ化は免れないって感じか。お、銃だよ、やったぜ。これさえあれば。しかしあのジル、今よくよく見たらスタイルめちゃくちゃいいですね。あー、ゾンビ来ちゃったー。逃げましょう逃げましょう。弾もったいないから使わない。こっちでいいのかな。バスもしかしてね。うわー、びっくりした。バスが乗れるとかじゃないな、違うな、こっち違う。あ、この下か。あー、バスからなんか顔出してるやつがいる。あ、どこ行けばいいの、どこ行けばいいの。あ、こっち。よし、急げ。駐車場の皆さん、駐車場の屋上へ向かってください。どこ、屋上。駐車場ね、了解。駐車場の屋上、ここでいいのかな。おい、ゾンビいるぞ。大丈夫ですか。あ、ゾンビじゃなかったわ。来るな、近づくんじゃない。そんなこと言うんじゃない。大丈夫、聞いたでしょ、ヘリが救助に来てるの。救助だと。俺はここから出ないぞ。駐車場は近いわ、私が案内。この中がどこよりも安全だ。閉めちゃうの。ねえ、あなた名前は。ここにいたら取り残されるわ。私はダリオロッソだ。
助けるふりして俺からこの場所を奪うつもりなんだろ。めっちゃ疑わしい。疑わないよ、嬢ちゃん。めちゃくちゃ言ってるな。どうか落ち着いて。私は警官よ。力になるわ。そうかよ。警察はいつもヘマばかりしてるがな。なんだと？力になる？だったら奴らの一匹でも逮捕しろ。結構いろいろ言ってくれちゃって。あ、まだ話できるの？聞いて。このチャンスを逃したら、もう誰も助けに来ないわよ。私はどこにも行かない。死体野郎に食われるぐらいならここで飢え死にする方がマシだ。ほっといてくれ。あ、会話できなくなった。いやー、まあ確かに気持ちはわからないでもないですけどね。俺も確かにこんなような状況だったらあそこで飢え死に選ぶかもしれない。おお、まずいでしょ、これは。これはまずいって。それはまずいってよ。あ、ここでいいのかな。あ、こっちしかねえ。行きたくねえ。これ絶対イベント起きるでしょ、これ。あ、大丈夫。うわーい。はい、勘弁勘弁。大変なことになってる。アイテムはない。特に何もないよね。あ、ちょっと待って、素晴らしいものがあるじゃねえか。あ、これさえあれば。これさえ万が一の時はこいつを使うか。ああ、こんなところでゾンビになっちゃって。屋上って言ってたよな。これ大丈夫なのかな。上がれない。あ、これか。うわっ、ああ、いや、ちょっと予想したけどそんな気した。あー、そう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 。ほら倒れろ。あー、怖い。よし、 OK。 もう弾ないよ。本当は弾使う場面じゃなかった。早く早く。危ない危ない危ない。来んじゃねえ、出てけ。うわ、いやー、心臓に悪い。もうすでに胸が痛い。しかし私にはこの大事な背中にすごいものがある。アサルトライフルでいいのかな、多分。あ、よかった。敵いるかなと思ったけど。おお、ヘリだ。救助ヘリでいいのかな、これ。味方だよね、本当に。なんかこういうバイオのね、ヘリってね、大体攻撃してくるか、あの、墜落するか、大体どっちかだよね。あ、でも今回大丈夫そうですね。助けてくれー。あれー、そういうオチか。なんで爆発した、どういうこと。ちゃんと着陸してなかった、あいつか。ごめん。車でなんとかできる。あー、もしかしてボタン操作でなんかいろいろやるんだけどね。え、かかんない、かかんないよ。早く早く動いて、ほっと。お、目の前目の前。よしよしよし、いいよ。よし、ほら、車なら。あ、嘘嘘嘘嘘、マジで。あ、ホールド。はいはいはい、 R2 をしっかり押さえて。どうだ。よーし、あー、下に落ちる。おー、かって、これはさすがにやつもやられたでしょう。倒せなかった自分、強制ダウンぐらいになったんじゃない、しばらく。で、こっちもえらい目にあったけど、大ダメージ。うそー、もう来てくれ。早い早い、回復早いね君。頑丈すぎだわ。そのスーツが強いのかい、それとも体がもう頑丈すぎるのかい。ジャッター早く逃がして、後ろもう来てる。爆発したけど燃えても平気。大ピンチ。ちょっと無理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 、こんなの倒せないって。誰？お？すごい。やった、ダウンした。てか今の食らってもバラバラにならないんだからだ。絶対生きてるよあれ。ここで何？俺はカルロスだ。助けに来た。あ、これ体験版の人だ。安全な場所へ。助けて、マジで助かる。てか、あの武器俺にも1個ちょうだい。
よし、もう大丈夫だ。ひどい目にあった。この先に生存者を集めて。この先って。地下鉄の車両をシェルター代わりにしてるんだ。地下鉄の車両ね。大丈夫。顔ごすぎか。そうか、分かったよ。よし、行こう。助かるぜ。マジかよ。どこのバカが閉めたんだ。悪いが別ルートで行く。あなた、あの怪物を知ってるの？いや、あんなやつ初めて見た。でもゾンビとは違う。明確な意思を持って行動してる。なんかどうやら俺が狙われてるって言ってたもんな。お断りよ。あなたに譲る。さて、ここまで来たら安心だ。俺らはアンブレラのバイオハザード対策部隊、通称 UBCS。 アンブレラ？ちょっと冗談でしょ。あなたたちがこの全てを引き起こした。落ち着けよ。何のことだ。カルロスはアンブレラの方の人間なのか。いい、だがまずはシェルターに行こうな。行こう。ここだ。あ、なるほど。体験版はここからだったもんね。はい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 。あ、ジルのなんか態度が体験版の時ちょっと悪そうに感じたのはこの経緯があったからか。なるほどね。それはアンブレラ社のやつ、末端の組織の人間にはちょっと態度悪くなるわな。隊長、このレディーが。そう、体験版の時にこの辺がね、なんかジルのちょっと態度がすごい悪く見えたんですよね。このレディー、カルロス、お前は彼女の名前すら聞いていないのか。彼女はラクーン市警の特殊救助部隊に所属するエリート隊員なんだ。確か名前はなんとかバレンタインだったよな。ジルよ。ああ、よろしく、ジル。UBCS 小隊長のミハイル・ビクトールだ。我が隊は市民救助のために派遣されている。そう。それで状況は？この町は完全に分断され孤立している。10万人の市民のほとんどが死ぬことになるだろう。いや、死ぬんじゃなくゾンビになる。我が隊にも甚大な被害が出ている。生き残るだけでも精一杯の状況だ。ご立派な雇い主のおかげね。まあ我々としてもあらゆる手を尽くしている。この地下鉄を動かすことができれば生存者たちを避難させられるんだが、助けがいる。我々だけでは手が足りない。分かった。力になる。市民のためによ。あなたたちじゃない。それでいい。大事なのは市民だ。ありがとう、ジル。しかし、あのカルロス、さっき助けてくれたせいかな、なんかイケメン度が俺の中で何倍も増してる。これで連絡が取れる。かっこええ。体験版の時なんか別に普通だったんですけどね。まず大事なことか。まず物資を補給しろ。わかった。地上階に上がれ。そこにある。わかった。さあ行くか。ここら辺は、お、アサルトライフルの弾、素晴らしい。お、弾薬調合法だ。あー、あったねこれ。体験版でも戦場では弾なし野郎は弾なし野郎だって。はい、こんな風になんか調合のねレシピが書いてあるってやつですね。準備ができたらパーティーに出発だ。死体野郎どもにご馳走を食らわせてやろうぜ。間違っても自分がご馳走になるんじゃねえぞ。すげえな、アサルトライフルの弾めっちゃある。こりゃあやりたい放題かもしんねえな。ゾンビは怖くないってやつかも。いや、いいね。ちょっとあの胸の痛みが引いたよ。この弾数を見たら。他なんかアイテムあるかな。体験版の時よりなんかいろいろアイテムあるのかもしんないね。お、これは、ああ、あったな、ここ。新聞かなんか、恐怖の食人事件、その真相に迫るってね、こう書いてあるやつあったわ。そういや、事件のお話ですね。気になる方はあの再生止めていただいて読んでみてください。ちょっと私あの体験版でしっかり読んでたから、ちょっとこの辺カットします。はい。こっちは
関係ないね。体験版の時とはだいたい一緒だけど違いもあるのかな。地上に出たか。今向かってる。で、作戦は？俺は線路の瓦礫を撤去する。次は地下鉄の運行システムの復旧を。どうすればいい？まず電力を確保してくれ。大通りまで出たら俺が変電所までナビゲートする。了解、急ぎましょう。さあ、ガンパウダー変電所で、目的の方は電力を確保するってことになりましたね。さて、アイテム十分ありますね。あとはこれか。よし、レッドハープ。んじゃあ早速組み合わせていきましょうかね。組み合わせれば、おお、30発は大きいな。よし、ハープを組み合わせてリロードしとこう。他は？なんだこりゃ。これ、あ、間違えて撃っちゃった。鍵じゃないと開けられねえのか。で、ハーブの調合法。ここも書いてあったよね、確か。はい、そこそこ効く薬とか、かなり効く薬とかね、ちょっとアバウトなやつで、最後、さっさと終わらせて冷えたビルで乾杯だって書いてある。うん、あったあった、これも体験版に。他は特にはない感じかな。こっちはない。お、これは、あ、体験版の時反応しなかったやつだよね。この機械、何かをはめれば動きそうだけど、何をはめるんだろう。あ、これはセーブポイントだ。なるほど、ちょっと預けるか。ハーブはまだいらないんじゃないかな。よし、というわけで今回はここまで。ちょっとね、音量調整とかも含めてね、いろいろ確認したいこともあるので、今日はちょっと短いですがここまでにして、明日もここからやっていきたいと思います。それでは皆さん、バイオハザード RE3、始まりましたんで、またよかったら見に来てくれると嬉しいです。それでは失礼します。